うん、オッケ俺は世界一の大剣豪になる男だ。ロロノア、ソロ。レディーに手を挙げるような奴は俺が許さん。ビンスモークサンチ、どんな手も何も俺は元からネガティブだ。声も届かぬ遠い海から死んでごめんじゃないでしょうに。男が一度必ず帰ると言ったのだから。フランキー、未来の海賊王のクルーになろうっちゅう男が四皇ごときに臆しておられるか。